小原好美です。この番組は私小原好美がいろんなことを心置きなくおしゃべりしていく番組です。本日は11月の7日、11月になりましたね。ね、みんなもうお察しの通り日本撮りなんですよ。だから私は、ハロウィン会を撮った後これを撮っているんですね。なのでみんなもう11月にいらっしゃると思うんですけど、私はまだハロウィンっていうことで、そのまま被り物をつけたままこういったまま撮っております。ペコペコ音がしたら、あれが動いてんだなって思ってください。そんなことはどうでもいいんだよ今日ちょっとね私過去にいるもんでまだわかんないんですけど、ポンポさんのトークショーがあるってことで北海道に行っているはずなんですね。そうどんな話をね監督と木島さんとしたんでしょうか。いやでもあのメンバーだったら絶対こうなんだろういい話ができたんじゃないかなって思うんですけど、まあ、ポンポさんのパッケージが12月かな発売なんでもうちょっとですけど、いやなんかいろんな方から未だにというか良かったって言ってくださって、今U-NEXT で配信になっているんですよ。だからそっちでも見たって方もいて、いや嬉しいなって。でしかもさあれさ原作まだ続いているんですよ。その続きもまたね面白いのね。ジーンくんがなんかまた新たな行動に出てポンポさんがちょっと振り回されるみたいな展開もあったりとかするから、なんか演じたいなーなんてなんか勝手にこう原作の本も買っているので勝手に家でポンポさんとしてなんか読んじゃったりするんですけど、ちょっと気になった方はぜひポンポさんの原作チェックしていただけたら嬉しいなと思います。そしてちょっと前に発表があったんですけれども、来年の1月に放送開始されるアニメ、アケビちゃんのセーラー服にて、大熊実役で出演させていただきますということがこう発表になりました。はい、あの作品実は私前から知ってたものだったので、実としてこう携われるのすごい嬉しいなって感じています。そしてここに代表に書いてあるんですけど、ズッチもね出るんですよ。なかなかね会えない、愛おしいと思う人ほど会えないんですね仕事で。嬉しいです。なんかズッチともその話するんですけど、いやーこれ以外でも会いたいねって話を作品でねプライベート会えるので話しているので、今後とも夫婦ともども頑張っていこうと思いますので、石神夫妻をよろしくお願いいたしますということでそろそろ参りましょう。今回も私のおしゃべりを心置きなくお楽しみください。ラジオネームゆなぎさんからいただきました。小原の声で聞きたい日本語、東京特許許可局、小原好美の心置きなく改めまして小原好美です。ゆっくり言ったのにって思ったよね。私も言いながら自分で思ったよ。東京特許許可局、言えた。こういうやつなんですよ。ちょっと油断した。小原の声で聞きたい日本語はちょっとなんかスローリーに言うじゃん、いつも来ないだろうって思った。来たね。普通歌でもあったんだよ、この選ばなかったんだけど。では普通歌読んでいきますよ。ここネーム、TR ネギトロさんからいただきました。おとといの晩ネギトロ食べたな。はいココちゃん、スタッフの皆様こんばんは。こんばんは。ココちゃんがロキシー役として出演している無色転生のラジオ、心の声ラジオの、第16回放送にてパーソナリティを務める杉田さんから次のような発言がありました。アニメの現場の方に感謝を言う機会が、今完全にない。打ち入り、打ち上げって何のために行うかって。僕は、作画、
方面であったり、制作スタッフ陣にちゃんと頭を下げて感謝する時だなって。なんで声優だけが壇上に上がって挨拶するんだろうと最初思ってたんだけど、これ必要だなって、代表して頭を下げる機会がないといけないなって思いました。これを聞いて僕は真っ先にココちゃんが頭に浮かびました。それは僕がココちゃんを応援しようと思ったきっかけに似ているからです。僕がココちゃんを知るきっかけであったスタプリにおいて、スタプリライブやスタプリ感謝祭の最後の挨拶でイベントに来た方や作品のファン、共演者の方への感謝はもちろんのこと、制作に関わったスタッフさんへの感謝をステージ上で述べられていらっしゃったのが本当に印象的でした。ココラジ含めいろんなラジオでも、座談会やインタビュー記事でもココちゃんからスタッフさんへの思いや感謝の話になることが多いので、常日頃からそういった姿勢がココちゃんにあるのだと感じています。僕は大学でいろんな活動に関わらせていただき、イベントの関係者で打ち上げの意義というものを肌身で感じてきたこともあり、そんなココちゃんがずっと憧れであり、いやいや、いつも尊敬しています。ココちゃんの制作関係者を大切にする姿勢はとても素敵なことだと思うのですが、それに至るきっかけが何かあったのでしょうか。また何かイベントや打ち上げ等が難しいこのご時世でココちゃんが心がけていることありますか。なるほど、もうこれは杉田さんのおっしゃる通りだよね。なんか今までは打ち入り打ち上げってあったんですよ。打ち入りはまずその作品が始まる前だったり、始まったばっかりの段階でやる飲み会だったりとかだったんで、まあ言うたらそのメンバーでこっから仲良くやっていこうよみたいな感じだったりするのね。まあそれもないし。で、打ち上げは、収録終わったタイミングで打ち上げするんじゃなくて、放送も無事終わり、スタッフさんの携わる、作業も全部ちゃんと終了した後にやるのね。やってたのね。打ち上げって。だから放送終わった、3、4ヶ月後くらいとかに行うのが恒例だったんですよ。だから、まあ、ただ単純に今私たち役者自身も一人一人こう仕事していく中で、前に比べたら人とお会いする機会、お話しする機会がないっていうのももちろんあるんですけど、よりこう杉田さんのおっしゃる通り、その人に会わなくなったからこそ、お礼を伝えたいのにその場がないんですよね。だからちょっと、もどかしいなって、今もこう、まあ、こういうご時世になってからもよりこう、いろんな生活をしている中で、アニメとかゲームとかいろんなものを通じてみんなが楽しんでもらえるようにって言って私たちも頑張っているんですけど、その業界がね。だけど、だからこのご時世になってからもいろんな作品決まったり出演させていただけるのはすごく嬉しいんです。で、見ていただける、応援してくださっている皆さんにありがとうっていう機会があるのはとっても嬉しいんだけど、大変なのはね、私たち役者よりスタッフさんの方がより大変な環境下になってるんですよ、今実際。だからお礼言いたいんだけど、もう撮り終わったらすぐ出なきゃいけないしとかって考えると、全然そういう時間がないから、もう会えないまま終わっちゃったりとかもするから、もどかしいですよね。本当になんか悔しいなって思う。もっと言うと別の作品になるんですけど、テスラノートって作品が今やってるんですけど、あれね、音響監督さんにも監督にも、もうスタッフという方々には私一度もお会いしてないんです。全部リモートだったんで。で、なんだったら役者の皆さんとも全然お会いすること、お会いした回もあるんだけど、一人で撮ってた回もあるんで、あれだから本当になんかお話できる機会がなくて、もう申し訳ないっていう気持ちもあるし、寂しいっていう気持ちもあったりするから、だから早くね、収束してお客さんに会いたいって私いつもラジオとかいろんなとこで言ってるけど、それと同じぐらいスタッフさんたちに会いたいんだよね。お礼を言いたいんだよね。いや本当に、だからみんなさ、アニメとか見ると思うんだけど、エンドロールとかって飛ばす人もいると思うのね、次の話数気になるからって言って、配信とかで見てる方は特に。
もうぜひね、エンドロール見てください。ほんとびっくりするぐらいいろんな人が携わってくださってるんで。はい。ではでは、続けて読んでいきますよ。ココネーム、うたぴょんさんです。ココちゃん、こんばんは。こんばんは。先日、ラジオ番組、宮本ゆめのポジポジでココちゃんの名前が出ていました。ほう。内容はココちゃんの服装が可愛くて毎回どんな服を着てくるのか楽しみにしているとのことでした。優しい。ココちゃんは、ゆめちゃんの好きなところ、憧れるところはどこですか？ゆめちゃんね。たまにね、あんまりね、共演しないんだけど、なんかさ、あの子のまとってる空気感ってさ、なんか爽やかでいいよねっていつも思う。なんかすれ違ったりとか会って話すと。声も、もちろん声優さんだから声が素敵なのもあるんだけど、なんかあの清潔感のある、あの柔らかい、こう、オーラってか雰囲気をまとってるから、話しやすいんだよね、いろんな人が。もうね、あの、持っているべき必要な、重要なものを持ってるから、そういう話しやすいって結構大事だったりするから、だから素敵だなって思うし、ちょっと変態的なことを言うと、いい匂いがします。ねえ、やめてね。なんかこれも全部含めた上で伝えてね。ココちゃんもなんかこれを受けていい匂いするって言ってたよだけって返さないでね。うん。あ、じゃあぜひあの、ポジポジ聞いてる方々でもしあの、ゆめちゃんにまた、ココちゃんがラジオで喋ってたよって、こう伝言してくださる方いたら、ご飯行こうねって言ってたって伝えて。うん。LINE で言えやって話だよね。はい。では続けていきます。ラジオネーム、ウルトラのはじめさんからです。ありがとうございます。小原さん、こんばんは。こんばんは。先日半年ぶりに一人カラオケに行きました。うまい下手は抜きにしてチャレンジしたい新曲も いくつかあったので、2時間ノンストップで歌ってきました。すごい。自分はカラオケに行くときのマイルールで、最初に歌う曲と最後に歌う曲をあらかじめ決めておいて、その後はその時の気分で流れを組み立てながら予定予約していきます。ライブのセットリストを自分で決めていく感じがして結構楽しいです。小原さんはカラオケ行くとき何かマイルールってあったりしますか？面白い。最初と最後決めておくんだ。へー、楽しそうだな。私も一人カラオケ好きですね。なんかね、歌うの好きなんですよ。だけど、この仕事始める前までは、全く人前で歌えなくて、恥ずかしくて。そう。ただやっぱこの仕事始めた以上は、キャラソンとかっていうものは絶対あるでしょ？だから、お仕事で、キャラソンを収録するとか、あと、まあ、イベントで人前で歌う機会もちょこちょこあったので、なんとか乗り越えて歌えるようにはなりましたが、仕事でだったら平気なの。だけど、今じゃあ、これ撮り終わって、じゃあみんなでカラオケ行こうよって言われると、どうしよう、歌えるかな、ってなる。だから多分、得意とされている、その今まで歌ってきたであろうキャラソンを、はい、どうぞって言われたら、へぇってなりそうで そう、何なんだろうね。あとはマイルール、あ、最近さ、カラオケ行けるようになったから、一人で行くんですけど、セリフの練習をしちゃう。このご時世になる前もカラオケ行って、だってさ、家でセリフの練習して叫ぶとかってなかなか難しいじゃん。今思い出したんだけどさ、遊び遊ばせっていう作品があるんですよ。うん。あの作品まだ見てないって方ぜひ見ていただきたいんですけど、オーディションの時だったりとか、あとは受かって野村かすみとして、明日このセリフを取るって台本手に家では練習できないので、カラオケに行って、かすみのあの声で練習したりとかよくしてた。だから隣の人がさぞ怖かったでしょうね。なんか、なんだっけ、何話だったかな、前田さんが急に出てきて、かすみちゃんが傘、折りたたみの傘持って、これで刺してっていうセリフがあったんだけど、
あれを言った時に隣でウェーイって歌ってたグループが一瞬だけピタッと音が止まったの。その時はやっべと思ってなんか楽しそうな曲を流した。流しといてセリフの練習してた。そう、そういうことをしたりしています。みんなとは違うカラオケの使い方だね。恥ずかしいな。なんかその時驚かせちゃった人たち、ごめんなさい。はい。ということで、ふつおたはここまでとさせていただきます。ではここからこちらのコーナーをお届けしますよ。ここで解決お悩み相談室。こちらはリスナーの皆さんからのお悩みに私が自分なりにお答えしていくコーナーです。解決するかわかりませんが、読んでいきますよ。ココネームのぶちぃさんです。ココちゃんこんばんは。こんばんは。私の悩みは、家族の前での一人称を変えるタイミングを完全に見失ってしまったことです。ほう。私はまだ幼稚園児の頃は一人称が自分の名前だったのですが、成長するにつれ外では私を使うようになりました。うんうんうん。しかし家族の前で同じように私と言った時に、母親からあれ私って呼ぶようになったのとからかわれたのが、当時反抗期ピークだった私にはかなりのダメージとなり、結局家では私に比較的近いわしを使うようになりました。あの日から未だに家族の前では一人称がわしのままなので、いい加減私に変えたいのですが、年々変えづらくなってしまい、なかなか変えることができません。もう手遅れかもしれませんが、家族の中での一人称を自然に変えるにはどうしたらいいのでしょうか。へえ。まあでも外ではね、変えてるっていうのはなんかいいことだよね。なんかそこも変えられないっていうようだとすぐに解決しなきゃってなるけど、わし可愛いけどな。でも変えたいんだもんね。いやー、なんかあって私も、なんか、私もね、小学校4年生、3年生ぐらいかなまでは、コナミねって言ってたの。そう。だから、クラスでも、コナミ遊ぼうとかっていう風にみんなに言われたから、コナミはどうしようかなとかっていう風に言ってたんだけど、なんか、誤解な、言いたいんだけど、なんかさ、もう少しずつ大人になるにつれてさ、自分の名前を言うことがちょっとぶりっこになってきてるかなって感じるようになってしまって、私はなんか歯がゆいっていうか、なんかこうもぞもぞするようになってきて、あのね、すごく違和感あったけど私っていう風に、あ、違う、段階経て好みから私にして、で私になったのかな。なんか段階経て変えてったんだよね。だから外ではね。家では、私も、なんか、バカにされた。つい最近まで、好みねって言ってたの。あ、私いらないとかって言ったら、え、何お姉さんぶってんの何とかって母親に言われて。そう。なんか、そしたら、なんか、母親が逆に幼児化して、自分の名前でね、あにゃららねって言うから、キモって言って。ってやってたの。私はそういう感じだったの、小原家は。そう、だから、なんか、野口さんの気持ちすごくよくわかるなと思って。まあ、すごく反抗期ってわけじゃなかったんだけど、私の場合は。なんか、もうバカにされてもいいからって無理やり私に変えてって、なんか、家族に浸透させていったって感じだった。だから、なんか、こうするといいよっていう、安全ななんかこう解決策がないんだけど、もうね、気持ち悪いまま行って無理やり慣らしていくしかないと思う。なんかこういう風にすると楽だよとかっていうのは正直ない。私の中には。うん。いいよ。だって他にも僕って言って可愛い女の子もいたりするから、まあ誰かわかるかな、みんな。その子もわしっていうな、古賀さんなんですけど。あの子は何個あるんだろうね、自分のことを呼ぶ。青いねとは言わなかったけど。なんかこのラジオで青ちゃんの話ばっかりしてるね。いろんな人と交流あるんだけど。はい。ごめんね、なんかちゃんとしたアドバイスにならなくて。ではでは続けて。ココネームシルバーさんです。このみさん、こんばんは、こんばんは。私の悩みは真に受けすぎるところです。あ、わかる！
明らかに冗談に聞こえるような内容でも本気で受け止めてしまいます。相手は嘘に決まってんじゃんと言いながら引いています。また仕事でダメ出しを受けると私って嫌われてるのかなと思ってしまい、こちらから話しかけるのをためらってしまいます。ああ、わかります。切り替えができるようになるにはどうすればいいでしょうか。ぜひ教えてください。すごく共感する。なんかね、人見知りしないんだけど、人と話す、人見知りをしないから人と話すのがすごく好きなんですよ、私は。だけど、いっぱい喋った日の夕方帰り道とかに、なんか私ばっかり喋りすぎちゃってすごい鬱陶しく感じられてたらどうしようとか、なんかあの言い方ってちょっと傷つけちゃってたらどうしようとかで、なんかね、考え込んじゃうタイプなんですよ。そう、ちょっとめんどくさいやつでしょ。だからすごいわかるんですよね。だけどね、意外とね、人って大して見てないんですよね。なんか嫌われてんのが私って嫌われてんのかなって思うんだけど、本人は。だけど周りの人からするとそんなに意識してないから、だからね、意外と平気だったりするの。本当に嫌いだったら明らかわかる感じで距離を置いてくるから、大人になるとより。そう、だから気にしすぎないように少しずつこう自分のこの方向を変えていくしかないね。切り替えができるようになるにはどうしたらいいでしょうか。どうしたらいいんだろう。なんか私もそっから若干正直言うと抜け出せてない。まあ気にしすぎかと思って切り替えて、また次なんか現場で、あーなんかまた喋りすぎちゃった気がするなとかって言われて、あーしゃ、なんかだからかぐやがそうだったんだよ。そう、あ、いいメンツだな、いいメンツでなんかアニメ作れそうって一期の時感じて、なんか前は前はなんかいっぱい喋ってみんなでウェイってやって、帰り道に、あ、喋りすぎたかなとかって思ってて、後々になったらみんないろんなところで、優しい人たちだからさ、なんか小原さんのおかげでなんかあの現場すごいいい雰囲気になってとかって言われて、あ、なんか考えすぎてたのかな、なんか良かったのかもしれないってこともあるから、うん、なんかもうちょっとフラットでいたらいいんじゃないかな。うん、大いに共感する。なんか頑張ることじゃないな、なんか小原もそういう風に思ってんだなって思っていただけたらちょっと気持ち楽になるかな。はい、ということで引き続き皆さんからのお悩みメールお待ちしております。小原好みの心置きなく、小原好みの心置きなく、お別れの時間が来てしまいました。この番組では皆さんからのメッセージをお待ちしております。宛先はおはがきの場合、郵便番号 105-8000 に文化放送小原好みの心置きなくまで。メールの場合はココラジ @joqr.net、 ココラジ @joqr.net です。ココラジのスペルは KOKORADI となっております。私への質問や普通と何でも構いませんよ。ぜひ送ってください。そしてメールを送る際は、郵便番号、住所、本名を忘れずにお願いします。今回のステッカーなんですけれども、お悩み相談室で読みましたシルバーさんにステッカープレゼントしたいと思います。なんか読んで改めて思ったんだけどさ、人とお話しするのがちょっと苦手なんですとかっていう方ももちろんいらっしゃるのは知ってるんですけど、この真に受けすぎてしまうっていうのを読んだと思ったんだけど、人見知りしない方も人見知りしないなりの悩みがあるんだろうなって今思った。自分がそうだったから、なんかきっといるんじゃないかな、だからいろんな人が共感するんじゃないかなって思ったの。シルバーさんの悩み、その真に受けすぎてしまうとか、いわゆる人と話すのが苦手って人もそうだし、全然人と話せるよって人でも、こ
こういう人いるんじゃないかなって思って、私もその一人だしね、なんか共感できるメールだったなと思うんで、なんかちょっと一緒にね少しでも楽になれたらいいなって気持ちを込めて丸ステッカー送りますね。はい、そして現在 A&G ショップにてココラジグッズ第4弾アクリルキーホルダーとタンブラーのココラジスペシャルセットが発売中です。皆さんぜひチェックしてください。都内でね見ちゃったの私、あのウーバーイーツ的なさリュック背負ってるあのバイク自転車のところに、あれ絶対ココラジタンブラーだったの、いてありがとうって言いに行きたかったけど怖いじゃん、向こうからしたら女が駆け寄ってきてありがとうって言ってきた、あれココラジのタンブラー使ってるって思いながら感動して、感動っていうか興奮しちゃった。なんか嬉しいね、みんなありがとうね使ってくれて。はい、ということで、あ、私からお知らせです。ワッチャプリマジにてバタの役で出演させていただきます。登場はもうちょっとかなと思います、皆さん待ってて。なんかね今までとは違う演じてきたことのないキャラクターになると思うので登場楽しみにしていてください。そして、テスラノートでは主人公ネゴロボタンを演じております。こっからね展開が、まあ、もう何話だろう今、何話だろう、あの展開が結構ね激しくなっていくので、ぜひ皆さん楽しみにしていてください。そして無職転生異世界行ったら本気出す第2クールではロキシー・ミグルディアを演じております。そして U-NEXT にて映画大好きポンポさん配信中です。ポンポさんね今後もいろいろ展開あったらいいなーなんて、別に正直言うとその展開予定してないんですけど、みんなの応援によって海外での上映とかも決まったりしてるので、まだまだこう発展していくんじゃないかなって思いますので、引き続き応援よろしくお願いします。そして同じく U-NEXT にて、ドゥームパトロールという作品がありまして、そちらで私はドロシーという女の子を演じております。ぜひよかったら、私吹き替え作品あんまりやってきてないので、最近やり始めたのでぜひ皆さん見てみてください。そして劇場版おとっぺパパどんどくらい公開中です。よろしくお願いします。あーこんなに楽しくやってきたんですけど、今週の一言なんですけど、ラジオネーム LS 涼介さんです。あね今回は、いや前回もそうだったんですけど選んでないんですよ、作家さんがこれですって言って渡してきました。なので演じますがやだー、なにこれ、なんかこうレディオでやった前あのなんか何設定フライング、だって何のフライングだろうね、聞きたい人は聞いて、聞きたくない人は聞かないでくださいということで、そろそろお別れです。ここまでのお相手は小原このりでした。来週のこの時間も心置きなくおしゃべりしましょう。バイバイ。いきなりはダメ。キスのフライングは厳禁だぞ。